はい、どうも会長です。今回はですね、昨日アップデート入ったんですけど、それで層の周囲が情報修正されて、強くなったということで動画を撮っております。調整内容としましては、周囲攻撃カードのモーションが 5% アップと、ヒーロースキルゲージ増加量の必要量が 6% 減少だったかな。それだけなんですけど、層の周囲がもともと早いのもあって、かなり実用レベルまで来たのかなっていうことで、それプラス、お母さんのカードの加法があって、層基本的にお母さん積む人が多いんですけど、お母さん加法されてしまって、レンジとか周囲カードが主になるんじゃないかなって予想しながら損をやっております。で、ここはリヴァイ落として、今一瞬詰めてますね。ボイドに普通に周囲でやられるの怖くて、触らずに前出て、味方が触ってくれたんで、レンジで動かしました。で、ちゃんとリヴァイの HA は見て、ティーバーで合わせたところを味方がカバーしてくれたんで、4-1、これで安定ですね。で、アダムが下がってくれて溜めてるので、僕は HA で遊んでると。ここをなんかぴょんぴょん生やして遊んでないで、通常をちょっとずつ当てていくとかした方が良かったですね。で、ここは DA に合わせて、レンジ。で、ここはリヴァイの HA、遠かったんですけど、多分来るかなって予測で貼ったら来て、でもなんか周囲カノンで入っててやられました。で、回復ないです。リヴァイの周囲カノンにあんなに入るとは思いませんでした。初めてですね、僕多分。で、回復ないですけど、ダメか頑張って合わせて耐えてます。味方がきつそうなんで、生きてる限り援護しようというわけで通常入れておりますけども、なんとか回復も回って反撃開始と。で、ここなんか序盤にも、情報修正入って、多分最初は使ってる人多いんじゃないかな、ここ最近は。当分はでビビって HS 入ってしまって、で、どうしようかなって動き回ってたら、リヴァイの吸収連撃、小さな刃のところに何か突っ込んでしまって落ちてしまいました。でも時間的に取られる時間じゃないので、この試合は勝ちというわけで、3試合とも全部違うデッキやっていますので、良ければ最後まで見ていってください。では次の試合行きたいと思います。はい、やってまいりました。2戦目ですね。駆け出せ十馬鹿城で、編成はこんな感じです。適当なんですけど。で、何積んでるかっていうと、なんだっけ、アイアントウォントだっけ。なんか、毒のギルギアの周囲です。正式名称は忘れました。CT が速くなったのと、このカードの調整なんですけど、CT と、あとカードのステータスが上がったので、ちょっと赤枠として使えるかなって感じで試してます。で、トマストランクがあるので、ビビらずに通常を入れていくと。ただ20秒で 45% なんで、ちょっと物足りない感はあるんですけど、どうでしょうか。こんな感じで周囲としては普通に使えるんで、いいんじゃないでしょうか。
まあ、ただ元々のステータスが確かそこまで良くなかった気がするんで、まあ、情報されてどうなったか、まあ、詳しいステータスは僕もまだ見てないんですけど、ただなんか普段使わないカードって強く見えますよね。僕は今やっててめちゃめちゃ楽しかったですね。でここなんか噛み合って、これは前線で合わせられたんでルチアーノを倒すと、で、まあ、ポタカイがなんか8の字に展開されててめっちゃかっこいいですね。めっちゃ綺麗で、ここは、アルマの通常にビビって下がってたら、ゲスタフに綺麗に号令食らいましたね。まあ、号令1枚だけは見えてたんですけど、もう1枚何かなっていうことで、多分、ここで初めて2枚目の号令が打たれたんで、まあ、初見はしょうがないかなっていう感じですね。ただまあ、味方がまだ生き残ってるので、急いで上行きます。まあ、3人なんで、一見守っただけでも、かなり、ナイスですね、味方。で、ここは、ちゃんと周囲当てて、一人倒していくと。まあ、毒が強いっていうより、周囲が強くて、なんか、うまく、敵一人一人倒していってますね。さすがにブスタフは硬くて、まあ、それも通常ダメージあんま入らないですね。で、ここはルチアの先に殴って倒していきます。で、実家の上から下に周囲打ちながらとか近距離打ちながらとか降りても、多分下降りるまでに判定いかなくて上で空中で判定終わっちゃうので、で僕今周囲打ちながら降りたんですけど全然ダメでした。で、前転で可能に誘って1打ってまあ勝ち確ですね。まあ、毒周囲、まあ、正直あんま強くないんで、詰めならレンジとか和太鼓とか攻撃寄りのカードがいいと思います。はい、では3戦目いきたいと思います。どうぞ。はい、ラスト3戦目ですね。3戦目はちょっと周囲多めで、僕なら周囲多めでもいけるんじゃないかっていう調子乗った考えでたくさん積んでおります。内容はこの後見れるんですけど、相手も強そうですけど、はい、レンジ、ミドルディーバー、コマエラ、赤バルバラ。で、情報修正、カードのアップデートで、赤バルバラの、まあ、ステータスとか、吸収量とか、まあ、いろいろ、情報しました。かなり強くなったのかなって。ただまあ発動ターンということでなかなか使いづらいところがありまして、まあ採用レベルにはならないかなって感じですね。で、ここはまあレンジで2枚こかして、まあそのままバルバラレン切りで、まあ、2人うまく持ってきましたね。まあ、今のは気持ちよくいけました。で、相手、まあ、敵のカードを割と入ってるの分かってるんで、レンジ入って動かします。なんかアップデート入ったばっかで、相手っていうかみんな昔の層の周囲の速さの感覚でダメ合わせてると思うんで、まあしばらくは多分周囲層の周囲適当に打っても当たると思います。まあ、だんだんみんなまた速さに慣れてきて、まあ、合わせやすくなったらまた周囲の環境がまた終わってしまうのかなっていう感じはしますけど。で、ここは、まあ、周華の当てるんですけど、また押されてしまうと。ただまあ、二人周華のでこかすことによって味方が倒してくれたので、まあ、全然アドですね。で、そんなこんなで、上で遊んでたら、下、ボイドールに裏取りされてしまって、まあ、ポロロッチも急いで帰ってきてますね。では、HS、まあ、全面に使って、A は取り返します。まあ、上2つ取れてるんで、ここさえ取り返せば、まあ、かなり安全なので、まあ、ここ取り返して、上、援護行きます。で、怖いんで、まあ、マジスク怖くて、D は先張りして、そしたら、ま、相手が可能ね、打ってくれたんで、まあ、そのまま、周囲合わせて倒しました。
まあこれかなり美味しいですね。相手が何も入ってこなかったらちょっとかなり厳しかったんですけど、まあ、うまく誘えたんで、ディーバ先張り。正直あと30秒なんですけど、赤バルバラ使う場面がないっていうね。まあレンジと注意お前だか、まあコカス系の、まあ、周囲もかなり強いんですけど、まあ、周囲カノネとか、うん、グラナートとかコマエダもかなり強いので、まあ、自衛として積むのは実用性高いかなって。でミリのアダム借りたかったんですけど、これでも妨害されて終わりと。まあ、エフェクトは赤バルバラとても綺麗ですね。というわけで今回は情報された層の周囲が強いということで、いかがだったでしょうか。ご視聴ありがとうございました。また見てください。バイバイ。